足首とこの股関節とこの腹筋群ですね、ここを意図的にこういうふうに構えた状態で踏みつけでやると、まず悟られない前蹴りになります。これはですね、僕が実際に黒帯の先輩に聞かされた技で、蹴られた瞬間に、何を聞かされたのか一瞬分からなかった。こんにちは、空手家工芸です。皆さん普段の、組手で前蹴りは使うでしょうか。近年少年部の大会が、隆盛を迎えていることでヘッドガードに対して有効な上段横蹴りや上段前蹴りを使う選手はいますが、一般部以上になると、意外と有効な手段として前蹴りを活用している選手は少ないかなと思っています。ちなみに蹴る高さや狙う場所、ごとにちょっと多少の違いは出てきますが、基本的な前蹴りに使う身体操作は、3種類、それ以外に特殊な蹴り方を混ぜると、僕が使う前蹴りに関しては大きく分けて5種類になります。今回はその5種類の前蹴りの蹴り方についてお伝えすることで、スタイルを変えたり自分に合った、蹴り方を模索するきっかけにしていただければと思います。日頃僕のチャンネルは空手家高血の技術解説や他の武道、格闘技の技術を深掘りするなど見れば 100% 強くなる動画を毎週金曜18時に投稿しています。また本気で強くなりたい人や本気で強くしてあげたい人は YouTube では若狭高血の本気の技術解説が見られ、毎月、所属メンバーの全ての質問に高血ががっつりお答えしているオンラインサロン空手家高血のオンライン教室もありますので、ぜひ動画概要欄をチェックしてください。では早速基本的な前蹴り、3種類、解説していきたいと思います。基本的な前蹴り3種類として僕が大別しているのが、1つ目刺す前蹴り、いわゆる利かす前蹴りですね。で2つ目止める前蹴り、これが、いわゆるストッピングです。でそして3つ目、飛ばす前蹴り、これが少年部などで使われる上段系の蹴り方になりますね。まずこの3種類の蹴り方と特徴を解説したいと思います。1つ目の刺す前蹴りは蹴りとしては、膝下のスナップですね、膝先のスナップを使って中足を突き刺す、蹴り方になります。じゃあ刺す前蹴りに関してはもうこのスナップですね、こいつを使って、これの場合はもう威力をドンっていうよりはここにしっかり点で刺すことの方が大切なので、このいわゆる中足ですね、ここのしっかり中足のここの面じゃなくて本当中足のこの親指の付け根のこの2本の付け根ぐらいをピンポイントに狙って、ちょっとこの状態でここだけです。もう威力というよりは本当点で刺すってことの方が大切なので、この前蹴りに関してはここのスナップ使って刺すっていうことを目的にして蹴る。これが、1つ目の刺す前蹴りになります。で、2つ目の、止める前蹴りですね、いわゆるストッピングに関しては、これは本当に威力はほとんど必要なくて、なんならタイミングによってはただ単に構えた状態でなるべく相手に悟られずに足の裏を置くだけです。でこの時にちょっと大切になってくるのが、ポンって前蹴りをこう置いた時点でちょっと押してもらっていいですか。こうなる、止め方だと、これせっかくストッピングって言っても相手に前に出てください。こうなっちゃうとこれストッピングじゃないので自分が崩されてしまうので、これポンと押した瞬間になんですかね、こっち側の足でちょっと前に、これで押し返せる体勢に慣れてるかっていうことの方が大切なので、構えた状態でポンと押してでポンと押せるっていう、この確認の練習をしてください、このストッピングに関しては。なんでこれの場合、相手が例えば入ってこようとしたら、ポッと押してシュッて押すことができる体勢でいるってことが大事で、これがコツとして覚えておいてください。でストッピングの前蹴りに関してはちょっとどうしたんですか。実際実は、立ってる状態、相手が前に出てきた状態で狙うのは、ボディとかじゃなくて前足の股関節だったりとか、になります。ここですね。蹴りってこういうところって前蹴りとかストッピングボディとか行くと二段払いとかで払われてしまいやすいので、一番これも受け入れづらい前足の股関節をここをポンと止めていくです。こっち来た時にポンと止めていく、もしくはこっちから何か足がこちらでポンと入ろうとした時とかに関しては、この部位のここをポンと蹴っていくと、これ、ストッピングとしては有効な蹴りになってくるので、これ効かすことが目的ではないので、止めやすいのは実はこの股関節部位なので、これちょっと見て覚えておくといいと思います。実はこれ股関節部位がいいよっていうのは、僕が、全日本で出した頃に、宮城師範っていう当時中量級のチャンピオンだった方に散々蹴られてむちゃくちゃ嫌だったのでそれでやられて嫌だったからパクった技なんで、実際僕が嫌だった技なのでぜひ参考にしてください。
続いて3つ目、飛ばす前蹴り。これは上段への前蹴りの時などによく使える技術になるのですが、前蹴りと言われるジャンルの中では、動員できる筋肉量がダントツに多く、威力という点ではこれ最も大きな力を発揮できる蹴り方になります。これ実際、解説したいと思います。これに関しては普通の一般的な前蹴りってこの前の筋肉をこうやって伸ばすことで、出力するんですが、この飛ばす前蹴りに関しては実は後ろの側の筋肉を、使って蹴りを行います。でこの時、蹴るのは、例えば刺す前蹴りだとこう上げて蹴るんですけど、飛ばす前蹴りの時は、足首はこちら側で、こういうような形ですね、こう上げていきます。でこの時上げる時も、足首とここの股関節とこの腹筋群ですね、ここを、意図的にこういうふうに縮めてください。でそうすることでこういう背中側の筋肉をぐっと伸ばしてやって、この筋肉をキュッて伸ばす形で空で蹴るとこうして一気に背伸びするようにしていく、こういう力ですね。これを構えた状態でここに上げてもらって蹴っていくっていう形になります。蹴っていくっていう形になります。でこうすることで当然ここだけの筋肉じゃなくて、これだけの大きな筋肉を一気に背中まで連動させてここでつけて押し付ける力が使えるので、威力としてはダントツにこれが大きくなります。でこれは中段に蹴ればここでバンっていくんですが、ちょっと動かない、蹴るのにちょっと動かないですね。同じように引きつけるのは一緒で、あとは出す方向を変えてやると、このまま引きつけた力でイメージここの相手の顔の横を踏みつけてやると、飛ばす前蹴りを上段に蹴ることも可能になりますので、基本はもうここをしっかり伸ばす、これが大切になってきますので、これちょっと参考にしてみてください。では基本的な前蹴り3種をご紹介した後、ここからは僕の中では特殊な前蹴りの蹴り方となる残りの2種類をご紹介したいと思います。まず悟られない前蹴りになります。これはですね、僕が実際に道場の茶帯の頃ですね、黒木の先輩に聞かされた技で、蹴られた瞬間に、何を聞かされたのか一瞬分からなかった技の蹴り方ですね、前蹴りになるので、ちょっとこちら解説したいと思います。この蹴りに関しては、大切なのは、引きつけない、状態を動かさないっていうのが大切になってきて、蹴りを蹴るときに普通だとこう効かそうと思うとこういう動作だったり、さっきみたいにこういう動作だったりって必要になるんですが、これの場合は悟らせずに相手に気づかせないことで、効かす蹴りになるので、この状態で、ここから先だけ動かします。イメージとしてはこういう形で蹴りますね。この状態でこうとか、こうやってやっちゃうと相手反応するんで、ここだけひょいと上げて、ここだけポンってイメージとしてはこの状態、なるべくここから上を動かさずにポン、これを形でこういう上の動作をほぼ動かさないように、イメージとしてはもうここだけですね、ここだけ動かして蹴るっていう感覚で練習します。でこれの時はもう構えてて、なるべくこうパンチとかにクロって振りしていけなくなっちゃったりすると、相手からするとこちらが動かないので、蹴りが来てることで気づけなくて、実際僕もこうその先輩とあります。その先輩とこうやってやってる時に何今なんか蹴られたんですけどみたいな感じになったので、うまくいくと相手からすると突然ここにズボンって刺さる蹴りが可能になったりするので、ぜひこれもちょっと参考にしてみてください。そして特殊な蹴り方2つ目、近距離で引く前蹴りになりますね。これは過去に有名選手が使ったことでも一気にもう何年ぐらい前なのかな、20年以上前だと思うんですけど、これ一気にメジャーになった蹴り方ですが、ちょっとじゃあこれも、通常の前蹴りってやっぱりちょっと離れた状態からこうやって蹴るイメージがあると思うんですが、もうこういう下向きとかねのコンビネーションの最中に入れていく前蹴りに関してですね、これに関しては蹴り方はちょっといただきます。こうパンパンパンと打ってる最中にこういう蹴りですね。基本的にこれはパンチとか打ってる時に股関節を
こう折ることで、これで膝が上がってくるので、股関節を折って膝上げて、あとはそれに乗っけ、体重を前に乗っけたままポンと刺す、こっちの頭こちら引いて刺すって形で、これとかなんならこのままで右も左もこうやってポンポンって連打して蹴っちゃう選手がいるぐらいなので、蹴るときに当然ですがこのままだと蹴れないので、これの時はもう本当体重を前にかけながら、股関節を後ろ引いて、ここで距離を作ってやるというのが大切なので、腰の蹴りの2つ目です。これ打ち合いの最中に腰を引いていける。これちょっとやると意外とパンチに混ぜるとパンパンって当たったりするので、ちょっと参考にしてみてください。この股関節を引く蹴りに関してはもう正直蹴り方は不格好なんですが、突きの打ち合いの中に前蹴りを入れられることで、相手は常に蹴りを警戒せざるを得なくなることで、組み手をですね有利に進めることができるようになります。今回ちょっと追加で解説したこの2つですね、前蹴りがあることで、どの間合いでも、要は接近戦でも離れた位置でもですね、どの間合いでも常に相手に前蹴りを警戒させるっていうことが可能になるので、ぜひ参考にしてみてください。今回は三日月蹴りの蹴り方、当て方をまとめて解説する三日月蹴り完全解説版をお届けしたいと思います。三日月蹴りは知っているけど蹴り方がいまいち、よくわからない、肘を蹴って怪我するのが怖いという話もよく聞きますので、いかがだったでしょうか。今回ご紹介した基本的な前蹴り3種類、刺す前蹴り、止める前蹴り、飛ばす前蹴り、そこに、プラス2種類ですね、悟らせない、前蹴り、近距離で引く前蹴り、の2種類を足して、全部で5種類の前蹴りをご紹介しました。前蹴りは主体にする、技術ではあまりないのですが、知って使いこなせると組み手にバリエーションを持たせたり、入りやすい、構えをするタイプの人にはもう面白いように入る技なので、ぜひ参考にしてみてください。今日も YouTube を最後まで見ていただきありがとうございます。もし動画の内容が良かったらいいねボタンとチャンネル登録して、空手家国室の YouTube 道場で一緒に強くなりましょう。おっす。基本的にインローが効かされやすい場合はスタンスが横に広い可能性が高いですね。要はインローを蹴ろうと思ったらですね、前足のインロー、こちら側の足でこちら側の足を蹴りますね。そうするとここの距離があればあるほど蹴りやすくなります。